この膝立ちドリルでね、バレルターンやったらね、よくわかります。まあ、単純にこのままこう上げて、バレルってこっちの動きだから、反対側がここ通過して、また戻る動き。で、そのまま戻すだけ。で、簡単に戻るじゃないですか。でもね、多くの方結構やるんですけど、ちなみにこれ撮影用に短いクラブでやってます。全部が映るように。多くの方がね、よくやるんですけど、まっすぐ引いて、こっからなんか違う動きでやるんですよ。で、また違う動きで打とうとしちゃうんですよね。だから2段階になっちゃうわけですよ。まあ、極端にやると、まっすぐ引いてこうでもいいです。で、ここに下ろそうとするんですよ。当然こんなとこ当たっちゃうわけじゃないですか。じゃあ、こっからまたなんか体回しや打つんですかっていう話なんですよ。そんなややこしいこといらないんですよ。単純にこうやっとけば、打てるんですよね。だからこの軸を決めてね、バレルターンするだけで簡単に打てるなんですよね。